博多太郎宣言。外見気にする前にハート磨けよと言いますと、いいか、外見を変えようったって限界があるだろう。だがハートの伸びしろは無限大だ。ハートの伸びしろは無限大なんだ。そうだよ。でも太郎さんはじゃあ外見気にした方がいいよ。なんでだよ。ハートをこれ以上伸ばすと浅い上に薄くなっちゃうよ。そうやってよ、俺のハートはピザ生地じゃねえんだぞ。じゃあ何生地なの？え、まああえて言うなら、うどんだな。うどんなんだ。こねればこねるほどコシが出るし、俺を煮込めばいい出汁が出る。出汁を出すな。気持ち悪い。気持ちいい。やあみんな、今日も俺の話をハートで聞いてくれてどうもありがとう。チャンネル登録ボタンもよくこねてくれよな。